揮してください。シミュレーターを終了します。敵部隊を捕捉しました。まもなく戦闘区域に入ります。総員第2種戦闘配置。ミーティングを始めます。モビルスーツを選択してください。モビルスーツのセッティングを行ってください。よろしく。